皆さんこんにちは。今回はですね、ラパンのハブベアリングのイオンということで参考にですね、交換前と交換後取ってみましたので、気になる方はご覧いただければなと思います。だいたい40キロ超えたくらいからイオンが出るような感じです。